東京。見知らぬ言葉に囲まれる通学路。親の都合でも自分の希望でもありません。Ну, тут, наверное, много чего не понимаю из-за того, что я не понимаю японский. はい、では国語姿を変える大詰めの2時間目をやっていきます。この日のテーマは文章を要約すること。Мне кажется, что японцы очень быстро читают, потому что они там написали что-то, и через примерно 3 секунды все начинает попадать. Я не понимаю, как они успевают читать. 1人、ひらがなの練習のはずでした。大丈夫。若くて柔らかいうちにと言うので、言葉の壁の向こう、祖国ウクライナを追われた数百万人の子どもたちが今こんな時間を過ごしているのかもしれません。日本にも400人以上暮らしているウクライナの子どもたち。学びを諦めないでほしいと作られた歌があります。大阪で暮らすエフゲニアさん一家。Мои дети самые громкие на районе. Евгения сама не беру. И мы с тобой, Евгения, но к дому тащила. И тебя не урусали. Куда кинзел? Какой прикольный день! エフゲニアさんはシングルマザー。4人の子供を抱えて7月にやってきました。ガモン、戦争が始まってから7ヶ月間学校に行けなかったグリーブ君は小学2年生。この時日本の学校に通い始めたばかりでした。Это я буду писать, а тебе, я знаю, дай, принеси домашку, я тебе покажу, что надо, потому что я знаю, что там надо. Там не ничего, а там много чего. Мы с тобой неделю целую пропустили. Да уже это сама. Сейчас я точно пропустила. Как изобрести зонт?容量を示す日本語の傘は雨具の
傘に。翻訳アプリに映し出されるのは意味不明な言葉。手伝ってあげたいのに、こんなことしかできません。Глеб, пожалуйста, обрати внимание, что я тебе говорила. Сколько здесь? Уже был один вопрос, сказали, только один последний вопрос, все. それ3年これ3年生 で、こういうのは2年生でもあったんですけど、2年生行く？そうか、2年生で京都教育大学の黒田康文教授です。世界の算数数学の教え方を研究しています。数の分解っていうのを要求するから、結構これは難しいっちゃ難しい。ウクライナの教科書を見ていったときに、うん、まあ、せいぜい扱われるのが長さ、まあ、センチメートルとかあのミリメートルのところとかで、うん、まあ、この辺りも扱っていってるのは見えてるんですけれども、うん、傘としてのリットルとかの扱いは、うん、見ない、見ないかかな、ないか、うん、それ結構面食らうな、バリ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 やるからな日本はそうやんか、なるほど。黒田教授は7年前から日本語がわからない子どもたちのために算数・数学の動画教材を作っています。As shown in the figure, 1 deciliter is equal to 1/10 of a liter.From this, we know that 1L equals 10DL. これまでに6つの言語で YouTube に公開。戦争以降、ウクライナ語の動画を作り始めました。翻訳を担うのは、日本へ避難した人や留学生で、一本あたり5000円が寄付金から支払われる仕組みです。小学校の算数から高校レベルの数学まで、およそ600本を公開してきました。教育っていうのが止まると、その国のまあ若い力っていうのがやっぱりストンと落ちちゃうんですよね。でそれを絶対にあの止めたいと。やっぱり今後再建していくためには若い力が絶対必要ですよね。でその若い力がどういうふうになればあの力を発揮できるかっていうと、やっぱり学力ないと次の世代を作っていけないですし、未来を再建できないと思うんです。そこをしっかりとサポートしていくことが今あの緊急の課題になってるんじゃないかなというふうに思っています。Ладошек. Раз. Ити. Инса. Эфгения さんと子供たちが大阪に来てから3ヶ月が経ちました。5 и 6. Року. Року. Молодец. Позабыла.すみません。はい。あ、牛乳どこですか？はい。牛乳どこですか？あ、牛乳ですか？こちらですね。今は住む家を提供され、生活費の支援も受けていますが、ずっと続くわけではありません。Thank you.
とつどるどぶりるでね。るで。こんにちは。私はユゲニアです。あ、そうです。私は松本と申します。OK。はい。どうぞ。ありがとうございます。大丈夫です。ちょっとバスに乗る場合であっても大丈夫です。もしかしたらセピアダム。自転車でも行けます。なるほど。おお、素晴らしい。そうですか。わかりました。実情を言うとね、やっぱり日本語が難しいとなると、やっぱりこうお仕事のできる範囲っていうのも少し限られてくるかなとは思うんですね。はい。Понедельник всегда выходной, и второй, третий, вторник месяца выходной. Вы с Украины? Да. Да, я тоже с Украины, с Одессы. Очень приятно. Да. Тоже на работу, да? Да. Здравствуйте. Здрасте. Ну, удачи нам. Спасибо. Спасибо. Вам тоже. Вы из какого города? Из Запорожья. これまで美容師として一人で生計を立ててきたエフゲニアさん。4人の子供たちにはしっかりとした教育を受けさせたいと考えてきました。даже когда я здесь сама с ними, у меня есть шанс с ними побыть, их научить, с ними побыть, пообниматься.Учить вместе японский язык, и это... Ну, переживания, ну, я бы не хотела, чтобы меня домой отправили. Я хочу, да, я хочу здесь поднять, и пускай они выбирают сами уже путь, куда им идти.До різних видів лапши. Японці дуже полюбляють лапшу, вона тут буває і сомен, і удон, і соба. Соба – це наша гречка. Але, щоб готувати собу… Україна から避難した人たちの交流会が東京で開かれました。I'm from Ukraine, but I coming to the Japan because the month. Yes. Oh, how long do you stay in Japan? Maybe絵を描くのが得意な小学6年生、12歳のオリビアさん。小学3年生、9歳の弟、ヤン君はやんちゃ盛りです。交流会では、黒田教授が取り組むウクライナ語の算数動画も紹介されました。Це не 20, це ще 18. Таблицю можна. 18, я хотів сказати 18. Так, Лі, таблицю можна, ти не знаєш. Правильно, 6 на 3. А, 6 на 3. Господи. Ні, нічого. Я хотів сказати 18. Все в порядку. Ну, те, що вони не знають мови, дійсно, от, можуть відставати від програми. Ну, не просто можуть, я розумію, що Лія відстає від програми, тому... І розрив є в програмі великий, і ще незнання мови, тому так, в мене ці переживання є.
мужиками идти вокруг, да. Все? Ну это не такое следующее пальто.戦争が始まってすぐ東京に逃れてきました。床に直接座って食卓を囲む慣れない暮らし。母オルハさんは昼間は働いているため、家族が揃う時間も限られています。今は日用品の多くを寄付に頼りながら、ギリギリの生活です。Тато, знаєш що? В мене був зуб, но біля нього вже росли зуби, які нові. Та в мене сьогодні цей зуб. А, це спіття. В мене сьогодні. Я не погався. В мене сьогодні цей зуб випав. Так у нас тут дискотека хлюшек. Мо.兄弟が通うのはビルに囲まれた都心の小学校。算数の授業は少人数に分かれて行われています。まず最初名前やレイファスネイ。数字は日本もウクライナも同じ。ヤン君、算数はいつも真剣です。ウクライナでは授業で九九に割り当てられる時間は日本の半分以下。2人が4、2、3が6のように短く唱えて覚える文化もありません。日本の方が掛け算九九の場合は何度も何度も繰り返し言ってもう暗記してスラスラ出てくるっていうのがやっぱりスタンダードなところがやっぱり多いなっていうふうに思うんですけど、ヤン君たちはそういった経験をやっぱりなさそうで、ヤン君のモチベーションとしても算数は大切にしたいっていう思っている教科だなっていうのは感じるので、そこはなんとか思いを組んであげたいなっていう気はしてます。言葉の壁が心を隔てる時があります。
ニューワガ。スマホは気持ちを翻訳してくれません。今日靴途中から靴のここをこうやってることがあったので、もしかしたら靴が新しかったりして、それが思ったよりも幅跳びで汚れちゃったのが嫌だったのかっていうのと、もう少し幅跳びをやりたかったんじゃないかなっていう2つが考えられるかなと思って、言葉で何があったっていうのがすぐにこう伝えられて、まあ、どんなことがあったか聞き取れたらもう少しスムーズにいって、ああそうだったんだねっていうふうにこっちもじゃあこうしようってできるんですけど、何をしたいのかは分からないので、悶々としてるのとやって自身も戦ってるのかなと思って、はい、とんでもないです、すいません。Как вчера нарисовать нужно? Вот. Вот. А. Нарисовать. 学校は兄弟のために週に2日ほど授業に通訳を入れています。日本語を学ぶ時間も設けました。手芸クラブで何作ってるの？Що ти робиш у бортку рукоділля? Mm-hmm. 高性能の翻訳機も取り入れました。Я роблю обкладинку для книги. ブックカバー、そう、ブックカバー、そうだ。あ、ちょっととりあえず見てみる。ああ、可愛い。あ、そうだ、リミア、あ、違うの、手芸セットあるか。手芸クラブ？そっか、説明が分かんないんだ。今度一緒にやろう。勉強だけのために学校に通っているわけではありません。心で通じ合える日がいつか。算数動画で支援を続ける黒田教授。ウクライナの子どもたちを受け入れる学校現場から切実な訴えが届いていました。
どこどこの学校に、ウクライナの子どもたちがいますよっていうことすらその情報としては出せないっていう状況が非常にジレンマとして あるっていうことを校長先生もおっしゃっておられて、まあであるがゆえに情報がどんどん隔離されていくっていうか、自分たちだけで全てのことを解決しなきゃいけないっていう状態になっていて、非常に、苦労されているっていうことをおっしゃっておられましたね。プライバシーの保護、安全上の懸念、さまざまな理由を盾にウクライナの子どもたちの情報はうちに閉ざされています。横のつながりもないまま、それぞれの学校が手探りで向き合っていました。И хороший. Игрушки, много игрушек, прям море, да? Увы, увы, мама столько не покупает. Мне вот это больше понравилось. А что это такое? Тамагочек. Осака но Евгения-сан ояко но мото о тазнета но а 算数動画の翻訳をしているカテリーナさんです。動画を活用した勉強の仕方を伝えたいとやってきました。То есть вы перевели, получается, ихние уроки, да? Просто перевели на украинский. Да, то есть они не подстраиваются. Слушай, Глеб. Дали подумать о нас. Да, вы за это немножко легче привыкнуть к системе японской. Да, да. Когда-нибудь поймешь. Он уже лайкнул. Хорошо, 0 лайков означает надо. Хорошо. Может, если у вас будет... Так это ж классно. Ояко но сугатага. 自分の家族と重なります。お父さんお二人いるかな。本当に日本に来て子供と接する機会も全くなかったのですごく恋しかったです。カテリーナさんは大阪大学で日本文学を学んでいます。村上春樹の世界観に魅了され、2021年初めて祖国を飛び立ちました。およそ1年で留学は終わる予定でしたが、戦争で帰れなくなりました。2000年、首都キーウに3兄弟の長女として生まれたカテリーナさん。暇を見つけては花を摘みに行きました。大好きな植物の一つは黄色のタンポポでした。母と弟はドイツに避難、父は軍に召集されました。8月くらいの話なんですけど、なんか多分なんか戦争始まってから初めてこうなんか通話電話だけじゃなくて通話もできて、だからすごく嬉しかったです。
あの名前の知らない花なんですけど、カチェに似てる、ね、似てるじゃんってあのいう話があったので、なんでってあの聞いて、でなんか、うん、なんかちっちゃくて可愛いって言ってくれました。なんか何ですかね。死と隣り合わせの戦場に身を置く父。花を見つけては写真に収め、娘に送っていました。父がいる東部の前線では激しい戦闘が続いていました。父との距離は8000キロ。話ができたのは8月の一度きり。すいません。ダメだから息が過ぎです。11月、カテリーナさんは黒田教授のもとを訪ねました。ククを覚えることに慣れていないウクライナの子どもたちのために、新たな動画を日本の学生たちと作ろうというのです。奥原ミクです。よろしくお願いします。3×2 は6を3にが6って言ってて、こうやって短くして、でこれをちょっと歌のようにして、こうずっと最後までやるっていうふうにやってる。これ ある、ないよね。こんで日本はだからこれを、日本の子どもたちはみんなこれを2年生の時やったよな。なんかシールとかもらった？なんか家からもらえるみたいな。家からもらえるとかな。だから例えばこれ 3×1 とかだったら、3分の1なので、ポテ3。どれぐらいな？結構。ピアノつって。歌いながら楽しくウクライナ語でクックを覚えられる。そんな動画を目指すことになりました。2 3 4 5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 
リズムを作る奥原さん、ウクライナの言葉カテリーナさんの話、初めて耳にすることばかりでした。ニュースとかでこういう今こういうことが起きてて、こういうことが大変なんですとか、そういうニュースが入ってきて、でもどうしても画面の中の話でなんか自分にはちょっと程遠いじゃないですけど、どうしても現実味が湧かないんですけど、近くにいるんだなって今日こうお会いしたのもそうですけど、なんか一本の線の上で世界線の上にいて、同じ時間を生きている友達とか家族とかとしてなんか過ごせたらいいなって思いました。はい、本当に素敵な考え方とか言葉でありがとうございます。いや、ありがとうございます。ありがとうございます。これなんかちっちゃい金箔セリどうですか、かわいいです。理不尽に祖国を追われた子どもたち、近くにいたことに気づきました。子供の頃その一番素敵な時期の一つだと思うので、力まあ、本当に楽しんでほしいです。思い出も作ってほしいです。はい。3、умножить на 8 будет 24. 3, умножить на 9 будет 27. 子供たちには後ろを向かないでいてほしい。思いを込めました。7 помножить на 1 будет 7. 7 помножить на 2 будет 14. 7 помножить на 3 будет 21. 7 помножить на 4 будет 28. 7 помножить на 5 будет 35. 7 помножить на 6 будет 42. で12月、ウクライナのククの歌が完成しました。あ、ほんま、はい、OK、ちょっとなびしてもらいましょうか。な、合ってる合ってるすごいすごい、覚える時には首振られたら困るけど、ええやん別にそれぐらいの感じでなんかこうリズムとってやってる。ククの歌に込めた思い、小学校の先生だった黒田教授、些細なつまずきから自信をなくし自暴自棄になる子どもたちと向き合ってきました。何でもそうですけども、一つ自信がつくと後のことをどんどんできたりしちゃうんですよね。で、算数なんかそういうところすごく強いので、まあ、何かのきっかけなんですね。で、それがまあ空で今回起こってくれたら本当にいいなと思ってますし、分かったって、あ、やれるんだっていうふうな自信がついたらやっぱり子どもすごく変わりますので。ウクライナ語のククク、大阪で暮らす親子が早速口ずさんでいました。4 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 4
日本語の九九も覚えてほしいと、カテリーナさんの発案で数字の上にひらがなが書き加えられました。Молчу. Все. Все? Добре? Все, да. Да. Поднимай меня. О, поднимай. Все, я не буду тебе тримати. Ти великий вже хлопець. Давай розповімо ще на японській мові. Один раз. Так, на один раз. Давай. Один помножити на один. Один.東京の小学校に通うヤン君とオリビアさん。兄弟のもとにもクックの歌が届けられました。Let's sing together, okay? できる? Ян. Они предлагают, чтобы мы сейчас вот повторили все до двоичного умножения. Это не мой хочется. Ну, ты согласен или нет? Ну, ты можешь повторить или нет? Или для тебя это сложно? Могу, но это не так просто, и я хочу дома. Танцы. Ян doesn't like this video. О, oh, see! Ян doesn't like. Oh, yeah! Okay. Oh. Oh, okay, okay. Oh. Ян doesn't like. Doesn't like this song? Ян to me! 算数ね、好きだから、あの頑張ってほしいっていうことで作ってもらったから、ね、OK? OK、 はい、覚えていないククをみんなの前で歌うのは嫌だったのかもしれません。戦争の終わりが見えない中、カテリーナさんは新しい年を迎えました。あの今ドイツに避難している家族と、あのウクライナにいるお父さん の無事のこともあのお願いしました。叶えるといいです。年明け、前線で戦う父と5ヶ月ぶりに言葉を交わすことができました。あのすごく咳で出てたから、あの寒くないってあのいつも言っていて、こう聞いちゃったんですけど、まあ、大丈夫ですよってあの 言ってくれて、だからあの私どうでもいいから、あのとりあえず こんな素敵なあの国になんかあんたいるから、だからあの毎日一日を、まあ、充実した日をしてほしいし、なんか頑張ってほしいって言われたから、まあ、人によってその立場とか状況も全然変わってるんですけど、
でもやっぱりこう毎日本当に一秒でも大切にしてほしいです。東京のヤン君にククの歌が届けられてから1ヶ月。ほぼ毎日練習しました。6 помножити на 7 буде 42. 6 помножити на 8 буде 48. 6 помножити на 9 буде 54. 6 помножити на 10 буде 60. Молодець. Молодець. Тройку не в ту сторону написал. It's present. It's present. ヤン君がくれたのはウクライナ語の読み仮名を書いたクク。Потому что на компьютере было для нас, и я решил ей сделать такую помощь, чтобы, ну, уже один из этой группы учит украинский, и я хочу, чтобы им было легче учить его хотя бы на до трех. ふるさとから遠く離れた小さな部屋、明日へと響く希望がありました。